中入っちゃった。うわ、あららららららら。え、何こんなエンドあるこれ。俺が不正をしたからレアエンドこれ。よし、オッケーオッケー。これ横に歩いてる限りは当たんないから。あ、見た。あれ、なんか入れた。あれ、なんかバグってないこれ。大丈夫か？あれ、大丈夫なのこれ。あれ、おい、中入れた。ワープしたら入れた。中はこれ大丈夫なの？大丈夫なやつバグってないこれ。中入れた。中入れちゃったけど、なんかやばいかもこれ。やばいかも。何これ。やばいかなこれ。大丈夫かな。中入っちゃった。うわ、あらららららら。どうしたいないぞあいつ。どこ行ったんですか？なんか終わったんだけどこれ絶対なんか良くない方法で勝ったよこれ。